皆さんこんにちは。昔からオーディオは部屋が重要、音の半分は部屋で決まると言われています。とはいえ、部屋の音を良くするには具体的にどうしたらよいのでしょう。これについては長い間はっきりした提案がありませんでした。今回は部屋の音を良くするための新しいアイテムをご紹介します。オーディオ機器にはセッティングが必要です。中でもスピーカーのセッティングは音を大きく左右します。これが1センチで音が変わってしまう難しい作業になっています。いくらセッティングをやり直しても満足いく音が出ない場合があります。この時、ケーブルやアクセサリーで対処しようと考えたり、機器の選択ミスだと思ってアンプやスピーカーを買い替えてしまう人がいるようです。部屋の問題は最後まで手つかずです。部屋が重要なことは分かってはいるものの、どうしたらいいのか分からないし、この種の商品は効果がはっきりしないものがほとんどです。ちょっと買って試した場合は、大して変わらない結果で終わるケースが多いと思います。普通の部屋にスピーカーを入れて音を出すと、次の2つの音が発生します。残響というのは反射を繰り返しながら時間とともに消える音です。例えばお風呂場では残響が多くて、無響室では残響がありません。残響は音を心地よく響かせるプラスの要因です。音楽を楽しむ部屋には適度な残響が必要不可欠です。低在波というのは平行な面の間で起きる共鳴です。部屋の音を悪くするマイナスの要因が低在波です。低在波ができると音が不快に響いたり、音像がぼやけて聞こえます。音楽を楽しむ部屋にはこの低在波が出ないのが理想です。低在波は平行な面さえあればどこでも発生します。低在波は理論上無数に出ますが、そのすべてが問題になるわけではありません。高い周波数はカーテンやクッションで吸音されて目立ちません。低い周波数の低在波はカーテンやクッションで吸音されにくいので、よく目立つ結果になります。つまり部屋の音を悪くしている問題の低在波は低い周波数の低在波です。低在波は部屋が持つ性質なので、音を出さなければ出ません。低在波を発生させているのはスピーカーです。低在波の大きさはスピーカーを置く位置によって変わります。発生しやすい位置に置けば大きく出るし、発生しにくい位置に置けば少なくて済みますが、部屋の中には無数の低在波のモードがあって、すべてについて少なくできるポイントはありません。今までのスピーカーのセッティングとは、低在波が目立たないポイントを探るだけの試行錯誤でした。低在波をなくせば部屋の問題は解決しますが、簡単にいきません。例えば吸音材をたくさん貼って無響室に近くすると低在波が出ませんが、残響がありませんからつまらない音になります。吸音材を少なくして残響を増やすと低在波が出て音を悪くします。つまり普通は残響と低在波は両立しません。本格的なリスニングルームは平行な面ができないように設計されます。平行な面がなければ低在波はできませんから、いくらでも残響を増やすことができます。これで残響と低在波が両立しますが、このような部屋は簡単に作れるものではありません。普通の部屋で残響と低在波を両立させるのは不可能なのでしょうか。実はこれを可能にする方法があります。これは低在波の実験モデルです。
ガラスの容器は部屋の縮小モデルです。こちらは吸音材がない状態の結果です。ここに見える細かいひげはすべて低材波です。この模型を使って低材波をなくせる吸音材の配置を探りました。結果だけ言いますと、4つのコーナーに吸音材を置くことで、すべての低材波が消滅します。つまり無響室のように壁一面に吸音材を貼らなくても、4つのコーナーに吸音材を置けば低材波を退治できるというわけです。ここで重要なのは吸音材の厚みです。部屋の音を悪くする低材波は低い周波数でしたから、厚みが足りないとこれが消えてくれません。この模型の縮尺を6乗間に拡張した時の吸音材の厚みは20センチになりますから、20センチ以上の吸音材を同じように配置すれば同じ効果が期待できます。しかも壁一面に貼るわけではないので、残響を犠牲にしません。コーナー吸音は本格的なリスニングルームを作らずに、残響と低材波の両立を可能にする一つの答えです。コーナー吸音を実際に施工した例を見ていきます。この部屋の4つのコーナーには床から天井まで吸音材が仕込まれています。穴あき石膏ボードは低い周波数の音は通りますが、高い周波数の音は反射します。これによって残響を減らさずに音を悪くする低周波の低材波だけ消すことができます。これは理想的な形ですが、新築の時に計画しなければなりません。厚みのある吸音材をコーナーに設置します。吸音材には抱き枕を使いました。吸音材がむき出しなので広域の残響が少し減ります。この方法は音楽を制作するスタジオに向いています。この例では抱き枕の押さえに突っ張り棒を使っていますが、押さえが弱いために吸音材が重みで垂れ下がります。ここはスティールや角材を使ってしっかり押さえる必要があります。この商品は置くだけで壁の埋め込みと同じ性能を実現するアイテムです。残響を減らさずに音を悪くする低材波だけ消すことで、リスニングルームのような空間を作れます。中身は低音の吸収に優れた特殊な吸音材です。密度はグラスウールの5倍以上あります。これを積層する形で充填しています。厚みは20センチあれば OK でしたが、30センチ近い寸法にして性能に余裕を持たせてあります。設置場所は次の通りです。コーナー4箇所が必要な場所です。スピーカーの背面は最も効果が高いので必ず置いてください。家具やドアの関係で置けない場合があると思います。だいたい場所はコーナーに置けない場合の候補です。家具の上に乗せたり床に倒す形でも OK です。省略すればしただけ効果が減りますから、できるだけ置いてください。天井付近は重要なポイントです。できるだけ隙間が少なくなるようにサイズを選んでください。こちらは今私がいる部屋の低材波とその吸音効果です。左のピークは床と天井の間の低材波、右のピークは部屋の短辺で起きる低材波です。抱き枕より優れた効果を確認できます。
こちらは机付近の低材波です。机に小型のスピーカーを置くと音が悪くなりますが、その主な原因が机と天井の間で起きる低材波でした。これでデスクトップスピーカーをいい音で鳴らすことができます。この部屋は6畳間より広いので、もっと低い周波数にも出ています。これを右のように下げようと思ったら、吸音タワーを2列にしないといけませんが、1列だけでも音を悪くする低材波のほとんどを対策できます。こちらは吸音タワーに使われている穴の開いた板材の音の通りにくさです。400Hz あたりまで透明とみなすことができます。そこから徐々に効果が薄れて 2kHz あたりからほぼ音を通さない反射材とみなすことができます。これは残響を減らさずに音を悪くする低材波だけ消すというリスニングルームの理想を実現するデザインです。この商品には穴を利用して吊り下げ式の収納を設置できるオプションがあります。これを使ってコーナーのスペースを有効活用できます。アイデア次第でいろんな活用ができると思います。横に倒した場合は本棚やラックに活用することもできるでしょう。本格的なリスニングルームは音楽ファンの夢でした。これを叶えるにはお金をかけてリスニングルームを建設するしかないと考えられてきました。今回ご紹介した吸音タワーは今皆さんがいる部屋の音をリスニングルームに変えることができるアイテムです。もしこの商品に興味のある方は動画の概要欄にリンクがありますので、ぜひご覧になってください。ご視聴ありがとうございました。